中年オタッキーです。皆様いかがお過ごしでしょうか。私はちょっと花粉症で相変わらず苦しんでます。今スギ花粉がまあ終わりかけで、ヒノキ花粉がメインになってきてるのかな。でね、緊急事態宣言解除になってね、各地の道路が非常に混雑しておりますが、まあ先日も言ったように、その移動にリスクはないんで、そんな移動にリスクはないんで、ご飯食べるときとかにね、気をつけていただければ、ご飯は食べない。またこんなこと言うとね、ちゃちゃ入れてくる。結構 DM が来てるんですよ。コロナ怖くないとか、嘘だとかいっぱい DM 来てますけど。まあそう考えるのは個人の勝手なんですけども、僕はその、コロナ怖い病気だと思ってるんで、どんな意見を DM されても意見は変わりませんし、その人がね、その人が思った通りに考えて行動すればいいだけであって、私の言うことが間違ってるっていうんであれば、私をその、なんていうんですか、押さえつけるような行動をしても多分変わんないと思うんですよ。まあ、個人のね、その考え方、個人の自由なんですけども、ぜひ感染にね、気をつけていただきたいと思います。気をつけるに越したことはないっていう言葉がありますんで。ちょっと長くなりましたが、今日は、このカメラの紹介していきます。はい。はい、これね、コニカオートレックスというカメラですね。一応日本初の EE 搭載一眼レフカメラ、ということかな。これね、ヤフーコング別名桃色山梨様から提供いただいたカメラになります。非常に貴重なカメラを提供いただきありがとうございます。それでは動画スタートしてまいります。はい、このコニカオートレックスなんですけどもね、まあ、有名なカメラですよね。ハーフとフルサイズが切り替えできるカメラということで、非常に珍しいですね。一眼レフのね、ハーフカメラといえば、ペンタックスの F、ペン FT、ペン FB とか、まあ、その辺が有名なんですけどもね、これはもうね、もう見てくれにね、その大きさが普通の一眼レフ、それもそのはずフルサイズの写真も撮れるんですね。で、このカメラ提供いただいたカメラは露出系が死んでるんですけども、まあ私関係ないよと、くださいということで、ね、露出系使わない人なんでね。でね、発売がね1965年になりますね。一応世界初の 35mm 一眼レフオートレックス発売とコニカのホームページにはあるらしいんですが、それより先にキエフ10型がね、1964年にね、AE 一眼レフを発売になっていることで、世界で2番目、に登場した AE 一眼レフカメラになりますね。価格はね、50mm の F、52mm か。52mm の F1.8、がついて42,500円だったそうです。僕が生まれる前の42,500円って言ったらなかなかの値段じゃないかな。多分僕が昭和40年前後、ということですよね。多分ね、うちの親父の給料が3万円いくかいかないかぐらいだったんじゃないかな。うちの親父その時多分タクシードライバーやってたと思うんですけど、相当な、高価なカメラになりますね。で、性能としてはね、シャッタースピードは1000分の1からバルブまで、EE 搭載ということなんですけどもね、露出系はね、こちらにね、あ、こちらちゃうわ。露出系はTTL になるんか。よいしょ。でね、今ハーフになってますけど、まあ、こんな感じなんですね。切り替えたらこんな感じになりますね。フルとハーフ。でね、フルからハーフに切り替えるときは、フィルムを巻き上げた後切り替える。で、ハーフからフルに切り替えるときは、切り替えてから巻き上げるというね、儀式が必要になってきます。そうしないと細かぶりが発生するんでね。細かぶりを防止する機能はありませんで、自分で考えるしかないんですね。でね、このカメラの特徴としては、やはりコニカ AR マウント。このね、コニカ AR マウントのレンズが使えるということですね。
コニカのレンズといえばね、ヘキサの、非常にね、秀逸な、写りになるんですけど、今回はその 52mm、のレンズがついているということでね、その標準レンズが 52mm、まあ、ハーフとしては相当長い、まあ、中望遠ぐらいになるんですね。換算としては80ミリ弱ぐらいになってきますか。まあでもこのレンズしかコニカ AR マウントのね、レンズをね、持ち合わせておりませんのでね、まあこの、レンズで試写することになるんですけど、まあどうしてもね、その画角がね、ちっちゃい、クローズアップしたような写真が多くなってしまいましたね。ここからはね、作例を紹介してまいります。はい、作例なんですけどね、今回の作例は、ケントメ100っていうフィルムを使って作例撮っております。ただでさえね、その 52mm でハーフを撮ったのに、さらにちょっと横構図にして、上下をカットしてるんでね、かなり、クローズアップした写真になってしまってますが、まあ、ご覧のように写りは非常に秀逸ですね。まあ、空を向けた写真とかはね、若干フレアですけど、もう解像度は抜群でして、もうコニカヘキサノンのね、レンズの優秀性をね、見事にね、証明するものになっておりますね。これハーフで撮っても全然いいですね、これね。まあ、52mm でハーフで撮ることでちょっとしんどいんですけど、それでもね、解像度がまあ十分ありますので、これハーフカメラとしても十分やっていけるもんだと思いますね。で、まあ、光がね、ちょっとない写真が多くなってますが、天候がちょっと悪い日が多かったのでね、これ焼津漁港で撮ってるんですけどもね、パーキングから脱走してね、自転車をキコキコ漕いでね、マグロ漁船とかがね、いっぱい止まってる焼津漁港で、ね、写真撮ってきましたが、なかなかね、たくさん撮れるということで、一応25枚撮りぐらいのフィルムを使って、撮ったんですけどね、まあなかなかたくさん撮れるんで、ハーフは大変ということなんですけどね。まあこれね、コパルスクエア製のね、シャッターを採用しているということで、もうコパルスクエアのシャッターは壊れないっていう伝説があるぐらい頑丈な、シャッターユニットになりますね。音的には、まあコパルの音なんでね、この音ですね。まあ、聞き慣れた音というか、このぐらいのね、年式のコパルスクエア、皆さんは持ってないか、結構持ってる人は多いと思うんですけどもね、もう本当にね、メカニカルシャッターでガシャンっていう音と振動がね、来るものになります。これね、で、その相場なんですけどもね、ヤフオクで見たんですけど、ま、ないんですね。ぶっちゃけた話、玉はないです。ほとんどね、出てないということで、これはね、その貴重なカメラをいただいたんですけどね、まあ、露出計が動いてたらね、これ針押さえ式の多分 EE だと思うんでね、露出計さえ動いていれば EE が使える。これシャッター速度優先 EE になりますね。レンズのね、絞り輪のところを EE に合わせると、もうシャッター速度で、EE が変わっていくというね。これ、露出計は残念ながらこのカメラは動かないんで EE 撮影はできないんですけども、まあ、どのみちその、古いカメラになるんで、露出計はあんまり当てにできないということを考えれば、EE撮影するよりはやっぱりマニュアルで撮った方がいいと思いますね。で、いろんな特徴があってね、もう、ここに最高までがあるのも相当珍しいですけど、何より目を引くのがこれですね。このフィルムの巻き上げクランクね、これが折りたたみ式なんですけども、非常に珍しい形状でね、で、使わないときはここにスポットを収めるというね、非常に変わったものになります。ここがね、そのハーフと、フルサイズを切り替えるレバーですね。で、底面はこんな感じでね、まあ、コニカらしいで、この辺の加工がコニカらしいです。ここは電池室になりますが、で、マウントがね、一応バイオネットのね、コニカ AR マウントになりますね。こんな感じで一応シャッターが動く様子も見せておきましょうか。よいしょ。こんな感じになります。
非常にねこれ、精巧な作りとなっておりました。1965年ってことでおそらくはねオールハンドメイドだと思うんです。マイナスネジを使ってあるんでね、オールハンドメイド、機械を一切使わずに、工作されているカメラですね。まああのヘキサノンのレンズということで弾数はそんなにないんですけども、できればね 35mm、28mm、そのぐらいのねレンズを入手してね、ちょっともう一回試写してみたいとは思いますが、まあ60年代のカメラなんでカラーの発色はそこそこだと思います。そんなに、バッチリ色がのるカメラではないと思いますが、まあマウントアダプターがもしねコニカ AR マウントのマウントアダプターが入手できれば、ソニーの α7 でもね試写していこうとは思いますが、今日ちょっとないんでね、モノクロ作例のみということになりますね。はい、今回のカメラ紹介はここまで、ここからはね視聴者様の作品投稿になってまいります。作品投稿のコーナー、今日のトップバッターは MHR さんから2枚ですね。中年おたちさんこんにちは。本日の投稿は先日行った横浜中華街でスナップしたものと雨の原宿でスナップしたものです。1枚目は中華の売り子、ゾルキー CS かな、でレンズがインダスター 22F8-250、イルフォーで HP5、プラス400です。美味しそうな湯気が立っていたので思わず映してしまいました。自家現像ですが今まで1工程で現像できるものを使用していたんですが、現像村で使い回しているうちにゴミが付着したり非硬化膜の定着なので水を拭き取ることもできず水染みができたりと満足いく結果が得られてなかったのですが、おたくしの動画通り薬品を変えたところ非常に満足いく結果が得られました。ちなみに定着液の使い回し頻度はどれくらいでやってるでしょうか、ということですね。とりあえずそれで作品からいきますね。1枚目のねこれ、中華街の、湯気が美味しそう。これをこうお団子かなんかを売ってるんですかね。で、2枚目の方なんですけど、2枚目は、これ、反射で映ってるのかな？逆転世界、雨用に買ったペンタックス SPO115M、フルオートで、フィルムがコダック TMAX400。雨の日用に防塵防滴ハイエンドモデルの機材が欲しいのですが、ひとまずこれで我慢。写真を上下逆転する手法をネットで見つけたのでやってみました。結構面白い写真だったと思います。雨の日スナップにはまる。上下逆転っていうこと、これどっかに反射したのをね、映ってるんでしょうね。これどうやってやったのかわかんない。やり方教えていただければと思います。でね、現像液の定着液の話ですけど、僕富士フィックス L をね、3倍希釈ぐらいで使ってるんですけど、ぶっちゃけた話ね、何本かわかりません。なので、多分ね、30本ぐらいは定着させてると思いますけど、まあ、定着抜けが悪くなったら交換みたいな感じのノリになってますね。まあ、抜けが悪くなったらもうすぐにね、そのフィルムベースのね、色でわかるんでね、定着終わって定着液を抜いて水洗に回して蓋を開けてみたらもうフィルムがなんていうんですか、白っぽくなってる。あ、これ抜けてねえやって思って、もう一遍閉めて水捨てて定着液入れて再定着みたいなことをやってるんで、まあ、結構適当です。定着は本当に適当、抜けてりゃ OK っていうねノリですね、僕はね。はい、MHR さんありがとうございます。次がこれね、たくさん、でも今たくさん来てるんで、えらいことになってるんですが、ケンちゃんさんの作品投稿、2枚ですね。おたきさん写真投稿です。お題は春一番です。今年も日本庭園の梅林で撮りました。今年はシルバーの撮影会もこの一度で終わります。4月からは新年度になりますので、ニコン U216mm 魚眼レンズです。コダックゴールド200です。2枚目が、お題は、青葉の八角度。カメラはニコン U2。AI、AFS イコール2485。F3.5 から 4.5G。ED、コダックゴールド200ということですね。で、作品なんですけどもね、これ魚眼レンズでね、これ、梅林を、梅を撮ったということですけど、面白い写真になってますね。まあ、正面のものが被写体なんですけど、上のものはこれどこにあるんだろうね。魚眼だから、まあ、後ろにあったりするのかな。ちょっとよくわかんないんですけど、面白い写真になってます。で、2枚目もね、これ 24mm 相当で撮ったんではないでしょうか。八角度。非常にいい写真、色が出ておりますが、もうちょっと光が、これ多分雲に遮られてるんだと思いますね。ちょっと柔らかい感じにはなっておりますね。はい、ケンちゃんさんありがとうございます。
次はガメラさんの作品投稿で1枚ですね。おたきさんこんにちは。視聴者の作品投稿します。タイトルは動輪、撮影機材フジカコンパクト35、使用フィルムコダックカラープラス200、巻き上げもシャッターも固まった完全ジャンク500円のフジカコンパクト35、シャッター絞りバネ1枚まで完全分解し清掃組み立てて試写です。レンズがとても綺麗だったので手を出したカメラ、目測ながらなかなかの描写ということで、いやこれ本当にすごいですね。フジカのレンズね、定評があるんですけど、それにしてもすごい、かなりの解像度、発色も良いですね。光がない割にはすごい色が出ていると思う。フジカのレンズなかなかなんですね。僕もあのフラッシュフジカでね、あのエモい写真狙ったみたいな感じの、動画作りましたけど、本当にねエモい写真が撮れるんでね、フジカのレンズいいと思いますね。それにしてもね、あのシャッターバネから何から全部完全分解ということで、絞りバネまで、なかなかのね技術をお持ちで羨ましいところです。はい、ガメラさんありがとうございます。次がね、イクオさんが1枚ですね。おたきさんこんばんは。長距離運転お疲れ様です。作品投稿コーナーお願いします。タイトル、河津桜が満開ということで、カメラはアサヒペンタックス ME、レンズ SMC ペンタックス M35mmF2.8、フィルムケントメア100、今年は河津桜の満開になっている時期が短かったです。ほんと短かったんですよね。桜も短そうです。やばいですよ。で、作品なんですけどもね、これ光の境界線でね、ちょっと手前が、影になりつつあるんですが、一番手前に河津桜、光が当たってますね。モノクロで河津桜を撮られたということで、非常に懐かしい感じになっております。ケントメアもね、柔らかい調子に、まあ、出ているんですけど、それがまたね、桜のね、美しさを、引き立たせていると思いますね。ただ、もうちょっと、トリミングしてもよかったかな。桜を大きくトリミングした方が、こんな感じにトリミングした方が僕は好きかな。ほんのちょっとだけトリミングです。これが全体ですね。ねえ、で、要はそのマンションとかね、家をね、いらないものをやや、排除するような感じのトリミングで、どうでしょうかね。はい、イクオさんありがとうございます。次の投稿は、トシトシさんかな。中年おたきさん、いつも楽しく拝見しております。ハンドルネームトシトシです。愛知県西部在住です。今回初代キャノネットに初フィルムを通して、近所のお社で試し撮りしてきました。参道の横にある木に猿の腰掛けに似たものを見つけ撮影しました。もしかして猿の腰掛けではないかもしれませんが、投稿させていただきますのでよろしくお願いします。タイトル、竹林の中に、カメラ初代キャノネット、フィルムコダックゴールド200ということですね。で、作品なんですけども、キャノネットのレンズはね、ちょっと色が変わった色に出ることが多いんですが、これは非常にナチュラルカラーに出ております。これ多分猿の腰掛けですよね。まさかキクラゲじゃないですよね。キクラゲだったら取って帰って食べるって話ですけど、まあこの手のやつを自分で取って帰ったらね、怖いんですけど、これ非常にね、その、気持ち悪いっていうかね、気持ち悪いアート系の写真になってます。これね、これもね、やはりトリミングしてより気持ち悪さを際立たせた方がいいかもしれませんが、ピント的には若干アトピンかな、ほんのりアトピンかもしれない。ここはちょっと要確認。まあ、意図的に上の方に合わせたのかもしれないかな。はい、としとしさん、ありがとうございます。今日はここまでかな。1、2、3、4。あ、もう一名。これは、ひでさんさんの作品ですかね。これは、中年おたきさんこんばんは。毎回楽しく見ています。やっと東北も春を感じるようになってきました。昨日何気なく庭を見ると、春の花の若葉が伸びてきました。光が差し込んでいるところを狙ってパチリ。フィルムの準備がなかったので今回はデジタル、出かける間際だったのでバタバタしてましたということですね。作品名伸びろ若葉、カメラがね、リコー GR3 レンズ GR レンズ 18.3mmF2.8、ハイモノクロね、BB&A、ビアブラック&ホワイトで撮影。3枚とも縦構図。女房によると3枚とも花が違うそうです。
花が咲くのが楽しみです、よろしくお願いしますということで、3枚とも、作品なんですけどね、本当にものすごいハイコントラスト出てますね、これね、なかなかいい調子だと思います。これハイコントラスト時にはもうたまらない写真ですね。で、光もいい感じで来てましてね、特に2枚目の写真が印象的ですね。これなかなかいい感じに写ってます。解像度もすごいです。リコ GR3 って評判の良いカメラになりますけど、いい写りするんですね。ハイコントラストモノクロモードっていうのはソニーも搭載してますけど、なかなかね、好きな方が多いと思う。僕もね、結構そのハイコントラスト気分にはよりますけど、好きなことが多いんでね、これモノクロフィルムもね、ちょっとやばいなという感じになりますかね。はい、ヒデさんさんありがとうございます。ここからはね、俺のカメラのコーナーになってまいります。はい、俺のカメラのコーナー、今日はね、ハチさんの俺のカメラ、おたきさんこんばんは、これも俺のカメラで良いでしょうか、かっこ笑いということで、最近デジイチはめっきり出番が減り、これを撮るのに引っ張り出したくらいです。スマホのくせに4800万画素、 ISO やホワイトバランス調整もできる俺のスマホカメラです。撮影メインはブロニカ、ニコン F ペンタックス SP ですってことですけどね。いやもうこれね、まあ時代ですね。これこのスマホなんだろう、オッポかなんかかな、4800万画素のスマホって言ったらもう iPhone は除外ですけどね。それよりも後ろの美しい富士山に目が行くのは私だけではないと思いますが、スマホで富士山を撮る、時代になってますね。はい、ハチさんありがとうございます。ここからはね、やったらやっちまったのコーナーになります。はい、やったやっちまったのコーナーですね。今日はね、ポンポコさんのやったやっちまったコーナー、どっちだろうな、お仕事お疲れ様です、やっちまったのコーナー、やっちまったなんですね。おたきさんのマミアメトラ動画を見て非常に気に入ってしまい、ヤフオクにて落札しました。シャッター切れますが絞りリングがぐらついていますという説明だったのですが、届いたらシャッター膜が脱落していって共同がグラグラでした。どうやら落下させているようで、フィルター枠が歪んでいました。叩いて見た目には正常に戻りましたが、名板を外そうにもネジ山が歪んでしまっているようで外せませんでした。まあ外見は綺麗なのでオブジェとして飾り物にしたいと思います。セレン電池が生きてるのがもったいないなーっていうことなんですけど、これメトラのね、1型ですね。もったいないなー。これ見た目がめちゃくちゃにかっこいいんですよね。このね、セレンの最高窓に蓋がついてるのはね、まあなんとも戦車チックでいいんですけど、2枚目の写真綺麗だな。まあやっちまったのコーナーということでね、残念でした。投稿ありがとうございます。今日のね、動画はこんな感じになっていきます。いかがだったでしょうか。α7 の方もね、順調に、動いておりまして、いい感じでね、動画が撮れていると思うんですが、こちらのね、これ今ちょっとね、レンズ、この間壊れたんでね、壊れたっていうね、話をしましたけど、この A マウントのね、α55 も実は同じ解像度で動画撮れるんですよ。で、まだね、そんなに試してないんですけど、こいつね、モニターがね、自撮り向きなんですね。なんで下なんだよって話なんですけど、これ、何かブリッジ状のものの上に置いたらこれ自撮りできるね、多分ね。まあそんなわけでね、こいつでも動画を作ってみようと今画策中です。ただレンズがね、これ壊れてしまったんでね。非常に残念ではありますが、やはりソニーのカメラ、いろいろとあるぞということですかね。どんな風に壊れたか、この間の動画でもやりましたけど、こんな感じなんですね。一応 AF 動くんですけども、引っかかって止まったり、こうガリガリってね。で、電源を切るときも。でね、このカメラ、このレンズ、販売台数相当少ないみたいなんですけど、このトラブルが起きるっていうことがね、複数上がっております。そんなわけでね、やはり壊れるソニーのカメラ、
今回はレンズが故障した。ただね、このレンズの故障、実はね、コニカミノルタ時代からあるようで、コニカミノルタの DT1870 も同じトラブルが出ていることを考えると、今回のこのトラブルはソニーさんにはなんか責任はないのかな。多分コニミノの、構造をそのまま、新しいレンズに、使って、それと同じトラブルが出たっていう感じなんでしょうけど、まあトラブルのね、その、例が多分上がってると思うんで、対策すればいいんじゃないかなと思うんですけど、どうなんでしょうね、ソニーさんの体質どうなんでしょう。まあ壊れたのは残念ですが、違うレンズね、ミノルタの古い AF レンズをつけて動画撮影していくかもしれませんね。はい、今日の動画はこんな感じです。次の動画なんですけど、多分なんですけどね、ニコン F801 で撮影した、作例とかを交えながら、動画を作っていくことになると思います。ちょっとね、今トラックがね、このトラックが修理に入るということで、カメラほとんどにね下ろしてます。でまあね、来週の動画作成がどうなるのかちょっと怪しいところではあるんですけどね、まあ何らかの形で動画を作っていこうとは思います。はい、今日は最後まで見ていただきありがとうございました。チャンネル登録ね、もうちょいでね、4000名に到達します。4000名に到達するとね、オリンパスのトリップ35実用品をね、1名様にプレゼントする企画をやりますので、ぜひぜひチャンネル登録、まだの方はお願いします。で、高評価、コメントの方、どしどしお願いします。コメントの方はね、全然追いついてないんですけど、頑張ってね、やっていこうと思ってますんでね、コメントの方お願いします。でね、高評価はね、もうポチッと押すだけなんでね、ぜひコメント、高評価お願いしますね。はい、今日の動画はここまで、また次の動画をお待ちくださいませ。それでは皆様ごきげんよう。さようなら。